おはようございます。いかがお過ごしですか？1月6日の誕生花はデンドロビウム。デンドロビウムは東南アジア、中国南部原産の蘭花デンドロビウム属の多年草です。カトレア、パフィオペディルム、シンビジウムと並んで四大洋蘭の一つです。デンドロビウムの名はギリシャ語で樹木という意味のデンドロと生命、生ずるという意味のビウムに由来します。春に色彩豊かで華やかな花を咲かせます。デンドロビウムの根は胃の陰を補うとされ、権威、競争作用、声が良くなる薬としても親しまれています。またお茶としても愛飲されます。薬用にされることから、キキ神話の医療神であるスクナヒコにちなんで、スクナヒコのクスネの古名があります。野生種は樹木や岩に着生することから、岩薬の古名もあります。花言葉はわがままな美人、時には狂慢とさえ思えるような圧倒的な美しさによるものでしょう。今日お誕生日のあなた、おめでとうございます。今日も素敵な一日でありますように。津田翔子でした。